日本の元祖スポーツカー、トヨタ 2000GT を作ってみた。トヨタ 2000GT はトヨタとヤマハで共同開発されたスポーツカーである。1967年から1970年までの間に300台ちょっと販売したが赤字だったらしい。2300cc の廉価版も数は少ないけどあったらしい。オープンカー仕様が映画007に登場したらしいけど、その映画を見たことはない。レースでも活躍したらしいけど生まれてないので見てないし記憶にもない。この実写を初めて見たのは、石川県にある日本自動車博物館だと思う。日本自動車博物館は石川県に移転する前は富山県小矢部市の歩いて行ける近所にあった。その時はまだ子供だったので行ったことがなかった。50年以上も昔にトヨタがこんな流れるような美しいデザインの車を作ったことが驚き。どうせエンジンもボディもヤマハが作ったんでしょと思っていたけど、調べたらこのボディはトヨタの日本人デザイナーがデザインしたらしい。エンジンは直列6気筒 2000cc の150馬力。日本の道路事情で軽い車体にこの馬力なら十分だったと思う。ちなみに自分が乗っているステップワゴンはエンジンスペック的には 2000cc で155馬力と似ているけど、今の車は車体重量が重いので比べても意味がない。ただ、馬力だけじゃなくて排気ガスが綺麗になったり燃費が良くなったりと、50年でエンジンは数字以上に進化していると思う。3D プリンターに関しては ME キュービックのフォトンを使い始めて1年半になる。液晶が1回ダメになって交換している。気温が下がって失敗が連続したこともあったけど、室温が低いこの季節は露光時間を長めにしている。トヨタ 2000GT といえばボディカラーは白のイメージなので、アイボリーっぽい白でボディを塗装してみた。コーナーランプとかテールランプを筆塗りしたけどプルプル震えているのが動画でもわかると思う。肉眼では見えないけど写真や動画で細部を拡大するとあまり綺麗に塗れていない。前回液晶が壊れたのがちょっと大きめの地震があった時期と重なるので、確証はないけどプリント中に地震が発生して液晶にダメージがあったんじゃないかと推測している。昨日もプリント中に震度5近い地震が発生したので、プリンターを持ち上げて地震の振動から液晶を守った。でも後でよく考えたらポーズボタンを押してプリントを一時停止すればよかっただけのことだった。3D データは新規バースにアップロードしてあります。現在は以前作った F1 のエンジンを無理やり乗っけたモデルを作っているところです。エンジンは 3000cc なので 3000GT でしょうか。将来的には、純正のエンジンもモデル化してみたいと考えています。富士見のエンジン付きプラモデルも予約したので届くのが楽しみです。ご視聴ありがとうございました。